し。やばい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 から、いやいやマジだ映ってますよ、やばいちょっとランディさん、やばいランディさん、始まってますよ、やばいからやばいからじゃないですよ、ちょっとランディさん、やばいから、いや始まってますよ、ランディさんちょっと全部読めや、始まってますよ読めや、いや読めやって、空気読むのが多分大変苦手な方だと思うんですけど、僕は言うのはあれですけどもね、本当に、いや始まってますよ、ちょっとダンディさんも、イエーイ、いやイエーイじゃないでしょ、ほらもう、うん、どう考えても不自然な位置取りになってる、いやだっていうか、もうここ名前がもう出てるじゃないですか、出てんの、はい、いやもう何なの、いや何なのじゃないですよ、ちょっとダンディさん出てるんかい、はい、いや出てるとしたらこれはまあそれはそれで、はい、スタッフさんも読む、あほらイエーイ、いやなんだ、始まりました、始まりました、もう始まってますよ、とっくに始まってますよ、あでも名前消えましたね今、そうそうそう、そして今日はね2人でねお送りしようということになってますから、イエーイということで、いやいや最初なこれやらないんすか、まだ、いやなんかこの後だから、はい、ねえ、だから誰が、はい、その今日は来てくれるんでしょうかということで、クイズ形式、クイズ形式にあえてここでクイズを出すということですね、うん、まあ、なるほどなるほど、じゃあヒントは、ヒントはそうですね、春に花見でよく見る花といえばみたいな感じですね、あー、なるほど、あとなんかここにあ、それ見せたら分かる、それ見せたら分かる、分かっちゃいますか、うん、じゃこれやめていきましょう、うん、あ、そういうヒントですか、あ、こういうヒントでいきましょう、本当に、いや僕のヒントで言えば、はい、たまに冷蔵庫の卵置き場にある毛、はい、いや、まあ卵置き場にあります、あ、その毛がたまに、ね、年一でですよ、年一で、なんで、いやな、どうやったらそこ出てくるの、なんでお前ごときが、まあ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 、分かりますけど、はい、卵置き場ですよ、よりによってガチャって開けてこっちのここの、うん、こういうふうに卵置き場、なんでお前がこうやってこっちのねそこにいるの、うん、まあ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 、まあ、ね、地べったに落ちてんのはまあ分かりますけど、はい、なんでその、うん、ね、言ったらその部分より上の部分にいるわけですよ、うん、どういう状況でちょっといやだからその部分がそこの部分ね、はい、卵より上にあったなら分かるんですよ、はい、なるほどと、はい、逆立ちしてたんじゃないですか、下にあるのになぜ、はい、しかも卵の、じゃあそうそう CM ちゃん、いや、に、いやニコナイツです、あ、ニコ、今ので分かったんじゃないですか、あ、そうですね、本日のゲストが誰なのか、これクイズ形式でね視聴者の皆さんに当てていただこうというね、これね試みですね、もう分かりましたか、分かった方からどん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 こう、あ、まあ挙手はできないんで、こうどんどんこうやって打っていただいて、打ち込んでいただいて、で当たんないとね、名前出てました、出てましたっけ、あ、だからまあ名前出てたとしたら、でそれでいい、それが正解なんだなって思うんだったら、 そうですね、それを打っていただいて、もしかしそれが正解とは限らない、そうですよね、もしかしたらね、あの、そういうね、例えば芸名とかですぐ変わりますからね、あの、まあ、どこまでが茶番かわからないですから、ね、うん、もしかしたらね、本当に、うん、さあ、もっとホストのやることですから、どこまで茶番かわからない、うん、ちょっと
耳だけ出す。耳だけで出します。あのカメラがそこだからそこへ行っても耳は絶対に出ないです。この辺にいても出ないで。カメラのところに出て。多分そんな近くこっちのカメラだと思う。お前何やりたいの？こっちのカメラだと思うんで。汚いんだよ今のがでもヒントです。すごい大ヒントだと思いますよ。だってその人そのものを見たわけ、見えたわけですからね、これ。だから、はい、俺が言ってるのは この端から片目に映すのを想像してたんだけど、はい、結構それだとシビアですよ、でも描くのは。だからまあまあ画面見ながら、もうちょっといける、もうちょっといける、画面見ながら近づけば、もうちょっといけるの。いやいやいや、だからなんで後ろ耳を見せたがるの。え、前耳でいいじゃん。前耳、あ、そっか、その方が見やすいですよ、うん、自分で確認してたから、うん、耳、あ、もちろんもちろんもちろんもうちょい、あ、いや、顔が先に、顔が先に、あの、ちょっとさ、ズレがあるから、うん、あの2秒ぐらいずらしながら頑張って頑張って、うん、リアルタイムで、あ、もちろんもちろんもちろん、そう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 、もっと首、首こうやってこうやって、耳がさ逆首をこっち、何やってんの、何やってんの大丈夫ですかね、皆さん分かりましたか。いや、今耳、あの、まず耳がそもそも髪に隠れてる、はい、うん、それを出さないと、うん、まず耳からいくんですね、うん、耳から。しかも、いまだに名前出てないから、少々の皆さんもぜひ、あの、名前を打って、あ、まあ、耳出てますけども、耳は出てます ね、確かにこれで、これで分かるかどうか。そうです、皆さん、分かったら、分かったらちょっとこう打っていただいて、分からないと。いや、でもこれで分かったらいよいよ彼女ですよ、うん、後からね、最初からいた人ともかく、今ちょっと前に入った人は本当に分かんないはずですからね。彼女でも分かる。いや、ちょっと前に入ろうが後から入ろうが彼女じゃなんか気づかない。だからちょっと耳から徐々に出してる。とりあえず耳は常に映しといて、そっからさ、まずたまにボーナスチャンスでシャシャってシャッね。なるほど、いい、うん、いいね、ええ、でも、うん、あの、全然名前が出ない、うん、これやっぱ認知度の問題なんでしょうかね、うん、なんかちょいちょいね、ミニハンバーグは見えてる。ボーナス、ボーナス、ボーナスの、いや、ボーナス、いや、ああ、とりあえず耳だけ出して、耳だけ、耳だけ出しといて、ああ、そっからたまにのボーナス、ちょっと欲しいですね。ちょっと、あの、毛の位置と本数がちょっと違ったりしてます、ね、たまにのボーナスチャンスをやっといて、うん、耳は出しといてもらって、うん、で、耳があんま見えない、うぜえな、その髪。髪がうぜえ、髪がうぜえと、でも、誰も名前を当てに来ない。で、ボーナスタイムをちょいちょい作ってもらって、いや、耳は出しといていいんだよ。耳は出していいんですよね。うん、で、まあ、どうするんですか、ここから。たまに手とかでなんかこういいんじゃない。手は別に出てもね、こう。たまにボーナスタイム。ボーナスタイム出して。たまにボーナスタイム、なんかこう、BGM に乗せて、なんかテーマソングとかあるんですか。テーマソングないですよ。いい、なんかでーてーとかでいい、でーてーてーみたいな。とりあえず耳はもう出しといて、耳は出しといて、耳は出しといて、なんかでーてれーみたいな、でーてーてーてーらが会話してるから、なんかそのボーナスタイムをたまに作ってくれればいい。もう完全にか。いいんですね、これね、うん、あ、でも、あ、血芸さん、お、って出た、あ、出てますね、
じゃあ正解は、はい、はい、では血芸専門桜でした。名前出ましたよ。名前出ました。そうなんですね、本日の特別ゲスト、はい、血芸専門桜さんってことですね。ですね、はい。何しに来たの？何しに来たのじゃないです。何さんが呼んだんじゃないんですか？呼んだんないですよ。はい、それを言ったら、はい、あなたも、はい、呼んでないですよ。いや僕ちゃんと何さんに LINE しましたよ、ちゃんと。したら、ぜひって一応いつも、ここの用意。言っていいんですか、俺は。ぜひになっちゃうよ。大人の世界ですから。大人の世界ですか。え、じゃあ僕たまにはね、じゃあこっちから、血芸もそうですよ、はい、空いてますけどよろしいですか。ぜひになっちゃうよ。大人だから。大人だから。大人です。いや、でも言いよう、断りようもあるじゃないですか。だってあの、いや今日はあの8人ぐらい来るんでちょっと無理ですと。どうせ8人来ないし。いや、来るんでって言ってて断って、これ見ても見るじゃん。いや見ても、あったら見るじゃん。ああ、はい、見てもその絵だな。根に持って。根に持って、根には持たないですよ。本当に8人いるんだなとか。で、1人だったら、あ、こいつ断ったんだなになるんだよ。逆にもう、1人で今日はやりたい日があるんでって言ってもらえれば、もう、それで、あ、ではぜひ頑張ってくださいっていうふうに。ないよ、それ。え、ないですか？ないですか？いるに越したことはない。いるに越したことはないです。それは、いてよかったっていう、あれですよね。ありがとうございます。いやいや、それ血芸さんのドリンクですよ。ちょっと血芸のっていうとあれだけど、飲んでないでしょ。どうせ飲む気ないわけ。何か、なそもそも何しに、はい、何しに来たの？何しに来たの？あなた、ええ、ただのタクシードライバー。いや、ちゃんと今日はちょっとした相方でもないんですけども、ちょっとネタをいつもやるときに使っている相方をちょっと連れてきてるんですよ。相方を連れてきてるんです。ネタも何も、ライブ出ない。ライブまだ2回ですけど、ここでちょっとバーってちょっとネタを広めたいな。この先もライブ出ない。この先も予定はないですね。予定がないのにここでやって、それをどこに持ってこうと。やってみてもらいましょう。ええ、あのね、つまんないのになぜか自信を持ってやりたがるんです。いや、でもそれ自体は大事なことなんですけどね。まず自分が自信を持たないと。バーベキューとかでやるんですよ。はいはい。クソつまんないですよ。いや、でも僕ちょっと正直前見た時結構昔だったんで、なんかその、うん、インパクトがあったっていう印象しかないんですよ。いや細かいところがちょっと分かんないんで、一回やってもらいましょう。じゃあちょっとネタの方を準備します。ちょっとやってみましょう、はい、ではギーってなったよ。まだまだどれくらいのネタなんですか、尺は。もう2、3分ぐらい、ね、2、3分ぐらいで分かります。あっという間に終わっちゃいますので、はい、はい、ではネタをやりたいと思います。はいはい、はい、では血芸専門桜でーす。ということでですね、今日一緒にね、先ほど言っていた相方連れてきました。こちらですね、話しているとすぐに噛みついてしまうという不正習慣があるんですが、まあ、今日は気にせずに話をどんどんしていこうと思うんですけども、いっていう感じでですね、話をしていると、話をしようとすると結構噛みつかれてしまうので、噛まれる前に話をどんどんしていこうと思っているんですが、いっという形で、いつも毎回ですね、ネタをやろうと思うんですが、ネタをやる前に何回か噛まれてしまって、ネタを話す前にネタを忘れてしまって、で結局何を話をしてたか聞いて、でそしてやろうかなと思う頃にはもう時間になってしまうということなんですが、今日もまたちょっとね、話しようと思っていた内容ちょっと忘れちゃったんで、ちょっと聞いてみたいと思います。という形でですね、もう話が全くできないままですね、こうやって終わりにかまいっちゃという形なので、もう今日はこれで終わりにしたいと思います。以上、血芸千本桜でした。あ、まだ噛みついてる。ありがとうございました。そういうネタなんですが、噛みついてなかったし、はい、一番ひどいのは、はい、このスタッフさんが
お前がネタやった1秒後ぐらいにタイミングで CM お願いします。お願いします。それが答え。なってしまいましたね。もうそれが気になってきて、俺もネタ入ってこなかった。一番早めにスタッフさんが終止符を打った。まあ大人の対応ってやつですよね。だからピリオドを俺が止めるとかでもなく、スタッフさんがもう2秒ぐらいで、はい、これ今見えてるタイミングで CM お願いします。早いですよ。お前のネタ開始2秒ぐらいで出してきたから、そういう、まあそれが答えってことで、そうなってしまいますよね。じゃあ自分で CM 持って。では一旦 CM です。慰安旅行って年何回あるんですか？年4回だよ。今までどこに行ったんですか？福岡、大阪、北海道。タイ、グアム、台湾。誰でも連れてってもらえるんですか？入店してすぐでも行けるよ。マジか！やっぱり飲み釣りっすね。作っててもいい。作り方で。いや、作る。だとしたら CM の中盤過ぎる前からもう動かない。結構 CM もそろそろ終わるかなっていう時に動かなそうなるんですよ。もっと早めに動いておけば大丈夫だったのに。そうですよね。なんなら別に伊藤さんも作るだよ。いや、大丈夫、大丈夫、大丈夫。だからそれ飲み会するとこじゃないじゃん。なんで俺しっかりしなきゃいけないですか、こういういつも思うんですけど。こそれは濃いですよ。でもやっぱ言われてしまいましたね。はい、何をですか。やっぱドンマイさんが上という見方になるんですよね。くしくも、くしくも、うん、視聴者さんからすれば、はい、っていうことはみたいなことにちょっとなってますね。なってますね。じゃあ証明しない、証明しなきゃいけないってことですか。まあやっぱでも視聴者がそう認めてくれたわけですから、はい、これはまあ喜ばしいことです、はい、どういう、まずちょっと、はい、操作方法まずか意味がわからなかった、うん。あの噛みついてくれます。いや、どこ、これをで、これさ、はい、もう別にワニの方が分かりやすいんだよ。まずゴジラ、わざわざゴジラ。ゴジラ、なるほど。ワニだったらまだワニのあの噛むおもちゃだなって分かるのに、これゴジラだったんですか。ゴジラバージョンなんですよ。だから分かりにくい。ワニでいいじゃん、ワニで。分かりやすいワニでいいじゃん。しかもでかいやつあるし。ありますよね、最近。これもなんか980円サイズのやつだから。そうですね、プラスゴジラっていうもう分かりにくい。多分1個乗っけた方がいいですよ、これ。あのその、ただ噛むんじゃなくて、例えば自分が、それはちょっとやってもらいますよ。ああ、ね、ぜひぜひぜひ。言わずに、言わずに、言わずに、はいどうも、じゃあちょっと、はいどうも、はいどうも、どうも伊藤です、よろしくお願いします。今日はね、僕一人じゃなくてね、僕のね、彼女さんを連れてきたんだ、こいつ。彼女のね、ゴジラちゃんって言うんですけれどもね、こいつでもね、すごいね、嫉妬深いんですよ。僕はね、他の女のね、ことをね、喋るとね、すぐこっち噛みついてくるんですよね。まあ僕ね、言うてもね、この間もちょっとね、渋谷でね、パーナンしてたらね、もうね、すぐね、ね、チャラい女が引っかかっちゃったね、あれでででででででちょっと、こいつ本当だ、いや、だ別にお前しか見てないから大丈夫だっつってんの。まあでもね、渋谷だったらね、結構でも引っかかるんですけどね、歌舞伎町はね、なかなかやっぱね、女の子手強いんですよね。まあそう言うてもね、女の子っていうのはね、引っ掛けるコツがありましたね、正面から話すんじゃなくて、正面をこう一回スルーして、後ろから声かけるとね、意外と人間ってこう心理的に振り向くことが多いんですよ。だからね、それでね、うまく僕ね、
あのコーナーさっきもねちょっとねパーパーなんしてね女の子をね軽く引っ掛けて痛お前だけだって思って彼女はお前だけ他の人遊びだから大丈夫だと本当にね、まあ、こんなは言ってますけどね今日もね帰ったらねこいつねあっちキスじゃあちょっとキスでもしようかねってまあね舌を入れようまあね舌はねちょっとねこいつに入れるとね怒るんでね舌は入れないようにしときましょうと思いますねじゃあまあこんな感じでどんまいどでしたどんまいどでしたみたいなみたいな感じです。あ、みたいな。ありがとうございます。一個、はい、まああのやっててうまい下手はまず一回置いといて、設定として女の子で例えばその焼き餅を焼くと噛むとか一個乗せた方がいいですよ。その焼き餅を焼いて噛むとか、あるいは、はい、あの嘘をつくと噛むとか、その何でも噛んでも噛むだとお客さんがその分かりづらいから設定として。だから何か1個乗っけた方がいいですよ。そのこいつが噛むタイミングはこういう時ですよっていうのを言って、ええ一応ただ、うん、まあ、普段の、はい、パーマンが、はい、みんなパーマンに聞こえてて、はい、そこばっかみんな気になってだから言ってるじゃないですか。僕のそのやってるそのまあ力量はともかくとして、それはその台本として見てください。台本として僕が今やったこと自体はそればっか気になって、はい、話が入ってこなかった。あ、だからまあ僕に別に、はい、分からなくなるぐらいだったらナンパでよかったんじゃないかなっていうね、うん、まあまああれなんで僕なんで僕の方にちょっとそういうダメ出しが来てるんですか。あれひねって矛先がそこでちょっとまあどかではないけど薬を狙ったつもりが、はい、ただ邪魔したという、まあ、気になってしょうがない。しょうがなかったんですか。うん、はいはい、まあね、薬払い狙ったんでしょうけど、はい、あのみんなパーマンなんてこいつってパーマンってえだってなんで空飛んでるんですかね。全然話が入ってこない。全然話が入ってこなかった。まあ、だから薬狙いが墓穴掘ってますし、いやまあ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 、だからあとだからですね、背伸びもしちゃいけないってことですね。だから今自分にできることをちゃんとやるのが一番ですね。ゆっくり喋るとか、どう聞いてもうせやるよ。またまたもう視聴者の皆さんもねそういう風にね乗っかっちゃってね、ラニーさんの言うことか。いや違う違う、もうコメントで出てたから、ずっとずっとパーマンでしたよね。ずっとパーマン、ずっとパーマン、もうネタの最中から出てたんパーマンって、これ全部ネタの最中の話ですから。いやこれ終わってからじゃないですか、ここだから。違う違う、ね、もうカメラ目線でやってたからコメントちょっと見れてなかったんで。いやもうこれネタの最中です。最中でこん…え、で来ただって来たの後来たの後パーマン歌舞伎町パーマン、パーマンしてたのってパーマンしてたのってパーマン、だからどう聞いてもパーマンだったって、うん、みんなパーマンって、うん、言ってますね、確かに。だから、はい、いや、パーマンしてたんですよ。パーマンしてたんですよ。だから、ひねって、はい、薬笑い狙ったつもりが、墓穴を掘ったっていう最悪の見本ですよ。まあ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 、まあそこはだから置いといてって言ってるじゃないですか。いや置いとけないよ。台本としてって台本を読んでください。ケツケさんは見本をね、はい、見てる立場で、はい、見てるわけだから、はい、置いとけないですよ。だからそれを全て学んでしまうから、だからちょっと言ってそこで間違えたものをやられてしまうと、うん、せっかくこの人が学ぼうと思って見てるのに、はい、間違ったことやってる。間違ってないですね。いや間違ってないで言い切れるの。間違ってないです、ね、いやなんでみんな間違ってないです。何が間違ってないですか。そう聞こえてるって言ってんだから、はい、いやいやいや間違ってなくはないでしょ。ひねったせいで、はい、もう本筋が入ってこなくなっちゃった。本筋が入ってこない、うん、なんかしかも1回ならいいんですよ、はい、なんかすごく別に1回目でピント誰も来てないならやめればいいのに、はい、何回もパーナンパーナンって言って、はい、結局それが全部パーマンに聞こえるっていう。いやだってパーマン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 パーナンっていう今のは違います。今のはちょっと分かりますけど、パーナンっていう言葉自体はありますよね。まずそこからそれがないならまあ俺も分からない。パーナンって言いますよね、ナンパのことも。まずそこからですよ。そもそもあなたさ、はい、マミムメも言えないんじゃないですか。
マミムメもだからマミムメも苦手なのに、はい、マミムメもね、マミムメも、マミムメもね苦手なんでしょ。まあまあ、だからそれが違う、な何ヌネのが、何ヌネのが苦手なんですよ。何ヌネのも苦手ですけど、ちなみに言うと、まあまあまあ、だからパーマンに聞こえてしまうんです。パーマンに聞こえてしまう。じゃあなんて言えばいいですか。え、だからじゃあなんて言えばよかったでしょう。その苦手な 行があるんだったら、はい、まともに言った方がいいんですよ、ね、滑舌がいいんだったらそのちょっとひねってもちゃんと聞こえるから、はい、聞こえますね、はい、あ、この人パーナンってナンパのことをパーナンって言ってるんだになるんですよ、はいはい、あなたそもそも何ぬねのとか苦手なんだったら、はい、あのひねる必要ないんですよ。ひねったせいでこうやって結局パーマンに聞こえて、はい、あ、もう何言ってんのもう渋谷でパーマンもう何言ってんの渋谷でパーマンって何の話。いや、渋谷でパーマンって何すか。俺も聞いてるから意味が分からない。まあまあまあ、渋谷でこの間も渋谷でパーマン、いや、だから今の話もう一回じゃパーマンに変えて言ってみてください。意味分かんないから。パーマン、はい、どうもどうも伊藤です、よろしくお願いいたします。まあこいつがね、彼女のね、ゴジラちゃんって言いましてね、本当にね、まあ渋谷でねパーマンしてたんですけどもね、あ、いてててあ、こいつやっぱね、ゴジラだけにあの正義のね、味方の話とかするとやっぱ噛んじゃうわけです、こいつね、本当に。あとウルトラマンとか、あと、あ、いてててててててあとなんか、あの、いやもうやめてやめて、大丈夫だよ、お前は本当は悪いやつじゃないって俺は知ってるからね。あとね、新宿でもちょっとね、歌舞伎町でパーマンしてたんですけどね、いてててててててだから大丈夫だって、誰もお前を退治しには来ないから、大丈夫大丈夫。でね、あのね、歌舞伎町でパーマンしてたんですけど、でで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 で、だ、まあね、まあ、本当に退治するぞ、ほら大丈夫でしたね、これ、また悪いとこ出ちゃいました、はい、出ちゃいましたね、パーマンに変えたことによって、はい、なんか、さっきの話、違う話をし始めるっていう一番悪いパターンなんですか。臨機応変ですよ。さっきの話でパーマンって言ったら話が噛み合わないという面白さがあるのに、なんか話合わせてきました。いや、まあプライド高いんですよ、今日は。はい、そうですね、変にパーマンしてる、プライド高いんですよ。ああ、あらじゃない、なんで俺の話に変わってるんですか。あらたもそう、はい、2人ともそうだけど、はい、プライドが高い、変な、はい、すいません、はい、の何のプライド。いや、まあまあしょうもない終わっちゃいました